Title. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. してない、訓練に至ってはね、してないんですよ。ちゃんとドッグランみたいにこうなってて、施設内がで、ちゃんとそのおもちゃ、なんかボールみたいなのとかこうかじってこうウィーンって引っ張るやつとかいろいろ置いてあったりとか、ちゃんとブラッシングもされてるし、毛並みもされてるし、ちゃんとユーザー側がね学ぶんです。あのそういう知識とかを、知識とか犬にこういうことしちゃダメよとか、そういうのも学ぶ。実際の動画、カナダのミラとモーリー。Just ask her to sit and wait. Asik, Holly, Asik, yes. Oh, sorry. Was he here? Yeah. He's very gentle. Okay. Okay. Asik. And here is a super cute clip of the guide dogs running around the Mira Park. And once again here, we're seeing some more footage of Molly and Bennex masterfully working escalators. Yeah, I think it's your good dog. Did you feel that your dog backed, he backed up? Yeah. Well, it's Oh shit. Should I step up here? No. Okay. Molly and Gallop wait by the curb. And you can turn to the left. Ah. Chast. Anava. Good. Bon chien. Probably change into something more comfortable. And then I'll usually just go hang out in the common area and wait for dinner. Back in her dorm room, Molly and Gallop relax and begin the bonding process over a game of tug of war. A building under construction has caution tape at shoulder level, blocking the sidewalk. Okay, so we have a barrier here. Great. So what are we gonna do? We could go back and cross over. To the other side of the street. We could. Or... You could, except for the fact that back there it's an uncontrolled crossing. Oh. There's no, there aren't any stop signs. Nothing. Yeah. Okay. So the only option I have is to wait for assistance. That's right, wait for assistance. Because you don't want to go out into the street. Because of the construction, you don't know how far out into the street it's going to go. So we would ask a construction worker to help us at this point. But you're lucky. You have me. Take my arm and follow me. Should I stay here and wait? Yeah. All prepare for their first stop. Do we go to the mall? Or the wall? Should we get out? The subway doors open and the platform quickly fills with rushing passengers in all directions. The team navigates the human maze and heads for the safety of a nearby wall. Oh, I didn't see you. Okay, have your dog sit. Okay. If you get onto a platform and the train is already there, we prefer that you find the wall and wait for the next train. Because you don't know how, you don't know how long the... Enough. Oui, bon chien. Push me. So he just squeaks it until I can find it, and then I just say enough, and he drops it into my hand. Are you playing games with you? Sometimes he likes to play games. Corner him there, Molly. Bennex. Oh, there we go. Good guy. Oh, he just... He thinks this is so funny. Enough. Oui, bon chien. Push me. Thank you.
enough, thank you. See, so I can tell him to you. I can tell him to pick it up. If he drops it, and he'll grab it and squeak it or drop it in my hand again. その訓練する側の人もちゃんと学んで指導するんです。だからね、あんななんか首輪に電気が走ってみたいな無理やりで、なんか道路に無理やり盲導犬出して訓練させてるとかね、そんなことしてるわけがないやん。見てみちゃんとっていうね、それは盲導犬訓練士さんがアイマスクしてユーザーにこれでちゃんと一緒に生活していただけるかっていうことまで全部テストをくぐり抜けた上でちゃんと盲導犬としてお仕事、それから盲導犬としてとは言わんくてもそのワンちゃんとしてちゃんと楽しい生活が送れるかっていうところを、ほんまにその辺はね、楽しい生活を送れるかっていう点でペットと変わらへん。ボールで遊んだりとかさ、その辺走って遊ばせたりとかもちゃんとしてるユーザーさんいてんねやんか。それをなんか盲導犬は自由がなくてかわいそうやとかさ、勝手に、まあ、言論の自由があるんでね、意見の自由があるから仕方ないけど、なんかそうやって悪いとこばっかりね、そりゃ悪いとこの方が目立つよ。そのね、人間関係だってそうじゃないですか、うん、目立つけど、そうやってなんかそういった子ばっかりつくんじゃなくて、でもこんなこともあるんやでって、だから盲導犬は大事なんやでっていうところもセットで伝えるべき、伝えてほしい。例えばその盲導犬がおったおかげで、こないだね、線路で引かれた人、まあ奈良県の人で亡くなっちゃったんですけどね、50歳かなの方で、でも、まあ、仮に盲導犬がおったとしたら、ひょっとしたら助かったかもしれへんし、まあ、無理やったかもしれんけど、でもなんかその車にひかれそうな時でも盲導犬がちゃんと分かってて、ゴー言っても進まんかったりとか、ちゃんと命を守る仕事をしてくれてるから、だから安全に動けたりとか、まあ、そのね、キャリーカート、 AI のキャリーカートで視覚障害者を誘導しようみたいなやつあるんですけど、じゃああれが果たして道路を渡るときに危険を察知して止まれるかって言ったんで、まだねそんな機能ついてないんですよ。でね、混んだところとかだったら人検知して避けるって言うけど、人しかおらんとことか避けようないんですよね、うん、だからその、まあ、確かに技術には感謝してるけど、果たしてそれがいいかって言ったらそうじゃなくて、盲導犬はやっぱりその心のね、よりどころにしてる人たちもたくさんおるから、でその安全面を守るっていうと、じゃあすごい危険な訓練してるんやろ、そんなん動物虐待やって言ってくるんですけど、じゃあ見たんかって、その訓練してる現場を、映像とか画像じゃなくて、ほんまに盲導犬訓練所に行って、1から10まで、最初のパピーウォーカーのところ受け渡しから最後、はい、盲導犬になりました授与式ですっていうところまで見たんかっていう話で、もうね、そこをねかっ飛ばしてね、悪いところだけチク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 、ほんまにいじめでしかないと思ってる、正しいと思ってやってはるから、悪いっていうの気づいてない、その視覚障害の人傷つけてることにも気づいてない。でね、動物愛護団体っていうけど、まあ、動物愛護での気持ちがありますっていう人たちの一部のね、盲導犬批判してる人たちね、人間だって動物ですからね、そこを履き違えたらあかんと思ってるよ。そこをなんか飛ばして、そう、人間だって同じ人間やねんから、そのちゃ人間だって同じ動物やねんからさ、そこはちゃんとせなあかんと思うよ。動物愛護って言うんやったら、哺乳類だってさ、まあ、イルカちゃんとかだって、まあ、イルカも哺乳類か、まあ、マグロとかさ、ハチとかさ、ね、ウサギのさ実験でさとか、モルモットだってそうやんか。私らどんだけのものにその動物の命が使われてる、もうなんかそれを知った上で、じゃあ動物実験してるね、その製品買いませんとかやったら分かるし、まあまあまあね、草だけ食べてますっていうんやったら分かるし、鶏の卵も食べませんとかやったらさ分かるやん。でも絶対みんな鶏のね、産んだね、卵のね、ね、卵焼きとかさ、卵かけご飯とかさ、親子丼なんてひどいもんじゃないですか。ね、ね、
だからそういうことさ言わんとさ、じゃあ盲導犬だけ悪い虐待やみたいな、人間が動物を酷使してとかって言ってるけど、そんな動物をね実験で使ったまあその食べ物とかだけじゃなくて、まあ化粧品だったりとかいろんなものに使われてて、でまああとはまあ薬ね、私たちが普段普通に飲んでる頭痛薬とか、眠いたい時に飲んだりとか風邪ひいた時に飲んだりとかする薬だってそうやし、まあ、漢方とかも含めてね、そういうのだって動物が最初の臨床段階で使われてたりするんよ。漢方はちょっと分からんけど、だって洗剤とかさシャンプーリンスだってそうやって使われてると思うよ。やのになんか盲導犬だけこうチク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 他の介助犬に言うたんかって突っ込もうと思ったけど大人げないからやめたんですけど、なんかそうやってその別にね、まあね、まあ100歩譲って言うのは自由やからいいんですけど、その後ろでね視覚障害の人がどんだけ傷ついてると思ってんの、まあ、それを想像もできひんと思うね。知る機会がないから、日本には障害者と健常者を分けるっていう教育がまだまだ残ってて、じゃ社会に出た時に初めて白杖を持った人見ましたとか、障害者見ました、車椅子乗った人見ました、まあ、意識しだしただけのことかもしれへんし、ほんまに目についたんかもしれへんけど、そうやって言う人とかが多くて、だからなんか盲導犬お仕事させてかわいそうみたいなことになんねん。確かに、まあ、ワンちゃんやからさ、そりゃ遊んでハッピーなのもハッピーやと思うけど、じゃあ盲導犬がハッピーじゃないかって誰が判断すんのっていう、そんなね、ドクタードリトルっていう映画見たことあります？それみたいにさ、なんかアニマルの気持ち、ほんまのなんか喋ってる内容が言語で聞こえたりとかするわけじゃないじゃないですか、そういう人たちって。散歩させてたら盲導犬がすごい悲しそうな顔でこっちを見てきましたみたいなんとかね、そんな犬、自分家の犬だって嫌な顔とか羨ましい顔とかすることだってあるやん。嫌のになんか盲導犬だけかわいそうみたいな、いや自分のペットだってそうかもしれへんよみたいなさ、そういうことをさ思うわけですよ。とか、まあ、なんか電車乗っててパッて見たけど盲導犬がすごい疲れた顔してましたって、じゃああなたんちのペットはずっと疲れた顔しないのっていう話よ。とか、まあ、自分だって、まあ、動物やねんからさ、動物愛護っていうんやったら動物やねんから自分だって疲れた顔せえへんのっていうことになってくんねん。別になんか動物やからさ、それ暑い日も気分があるからさ、人間と同じで気分があるから疲れた顔しんどい顔する日もあると思うけど、そういう時はユーザーさんだってなるべくまあのんびり過ごせる時間を持ったりとかしてるわけよ。とか、まあ一日中家におるとかさ、知るよしもないから仕方がないけど、まあ知りもしないのにそうやってなんかとりあえず盲導犬持ってる人叩いとこうみたいな、そういうのはちょっと違うなって思います。盲導犬の協会にも思うけど、そうやって叩かれてる当事者さんたちに何かケアがあったりとかね、なんか話聞いてあげたりとか、盲導犬調子どうですかって言ってちゃんと言ってあげたりとか、毛並みのチェックとかも、その盲導犬ね嫌いって言ってる人たちみたいに盲導犬の表情をちゃんとチェックしてあげるとか、なんか時々こう施設で暮らしてもらってもいいかもしれないね。その一部ほんまに一握りやと思うで、盲導犬虐待してる人、嫌のにもう鬼の首取ったったでみたいな感じでわーっていうのは違うと思ってる。だからそれと分けなあかんねんけど、その動物愛護の人って広め方うまいから、分けずに盲導犬ユーザーってこんなひどい人たちでこんなことをやっててね、スマホも使ってるしみたいな、とかなんか買い物も行ったりとかして、で炎天下の中歩かせてとか、なんかもうほんまに寄せ集めてギュッてしたみたいにして情報を届けるのが、まあ、ある意味上手やから、それをなんかたまたま見た両親のある方が、あこんなひどいことされてるんやったら視覚障害者は悪い人なんやとか思っちゃったりね、して、じゃあそっからじゃあ視覚障害者の人たちも助けないとかさ、
ひどいことになってくるわけよ。今回だってじゃあ視覚障害の人助けませんとか、盲導犬持ってる人助けませんとかで、あとは盲導犬のところにもう寄付やめますとか、そういうなんかね、まあ善意でツイートしてるから、善意で発言してるし、ネット記事も書いてあるからあれですけど、さも善意ですよっていう感じで、その盲導犬協会にいた伝ってか鬼伝してみたりとかするわけよ。ほんまに虐待やったらあれやけどさ。とかもっとひどかったのは、じゃあ動画撮って写真撮って盲導犬協会に DM ダイレクトメッセージっていうか、うん、しますみたいな人とかさ、おってさ、それもしその蹴ったりしてるところじゃなかったらどうすんのみたいな。ほんまになんか盲導犬虐待してなくてさ、普通に歩いてるだけやのに通報されたりとかするわけやんか、盲導犬ユーザーからしたらさ。よくない情報がそういうね、通報するような人たちの耳に入ったらさ、なんかそうやって、じゃあ今度見つけた時も通報してやろうとかやって、でもっとなんか色つけて、なんか悪いことちょっと空想話混ぜて、あのなんとかして盲導犬をあの返還させようみたいな人たちが出てきてるねん、ほんまに実際。うん、だからこの動画作ってあげようと思ってあげたんですけど、じゃああなたたちガイドヘルパーの免許取って、免許ってか資格ね、資格取ったりとか歩行訓練指導員の資格取ったりとかしてさ、うん、してっていう話やん。うん、視覚障害者のそんだから訓練に携わるような人たちになって、じゃあ盲導犬を使わなくてもあのなんとかなるように、使う せめて使う人を減らすように持っていくことだってできるやん。やのに、まあ、そんな行動もね起こさへんし、なんなら視覚障害者とね他の人がぶつかろうが何しようがほったらかしで、なんか避けへん視覚障害者が悪いみたいなさ。でまあなんかぶつか、まあこんなん言うたらあれやけど、ぶつかる視覚障害者が悪いみたいなことを言う人たちだって言ってて、なんかそれってもう無理な話じゃないですか。避けれたら避けてるよ、まあ、その避けたらダメって指導されるんですけど、危ないからね。なんか白状歩行とかでも基本的に避けへんように指導されるんですけど、危ないからやっぱり。で周りが気づいてくれたら、まあ、回避はできるわけやんか、まあ、自分でも気をつけて歩くけれども、みんなね、みんな歩いてねけども、その周りの人の一声があったら、白状の人危ないですよとか、白状の人ぶつかりますよとか、そうやって言ってあげたらさ、まあ、ギリギリで止まれるかもしれへんや。で、まあ、偽物障害者やみたいなんだけ書いてさ、でもし、まあ、老後とかね、人生のね20代とか30代とか40代とか10代とかで自分の子供がなることだってあるからね、そういうことも、まあ、想像はつかへんのしゃあないけど、そういうことだってありえるのに、そうやって何がしたいっていうゴールは、おそらく盲導犬を廃止したいっていうゴールなんでしょうけど、そこはなんかそんなこと言うんやったら、もうなんか研究者になるとかさ、そういう研究者になるとか、アプリ開発するとか、そういう視覚障害者を支える職業に従事するとかさ、やり方は何もでもあるわけやんか。盲導犬を使わないようにする行動っていうのは、それをなんか視覚障害者を攻撃の対象にしたりとか、まあ、攻撃の対象にしてないって多分言うと思うんですけど、そういう人は。やけどそうやってなんかその盲導犬は廃止だみたいな、視覚障害者は白杖を使って歩けって言ってるのも正味いじめですからね。うん、正直いじめに近いと思ってるよ。うん、なんか選択肢、勝手に他人にさ選択肢決められんのも嫌や。ガイドヘルパーさんだってすぐにねボタンで呼び出してね来てくれるわけちゃうねん。そのドラえもんみたいな感じじゃないねん。やねんけど、まあ、そうやって思ってる。で年金だってもらえるんでしょみたいな人とかね、そんな年金もらうのどんだけしんどいか。で19歳まで、まあ20歳になるまでに障害を負った人と、20歳になってから障害を負った人の年金の金額も違うし、その年金に該当する人なのかっていう審査がすごく厳しいんですね。だからそんなんも知らへん、ろくに知らへんのに、そうやってよく言えるなって。どんな見え方で生活してるかとか、どんな
そこにどんなしんどさがあって、どんな苦労があって、そこには多分視覚障害の人ツイッターやってないやろとか、ネット見ないだろう、スマホも使わないだろうっていう認識があって、謝罪がないこともちょっとどうなのかなって思う。その視覚障害の人が傷つきますってちゃんと言ってるのに、そこに対してすいませんもないし、視覚障害の人をサポートする気持ちもないのに、設定なんかいろいろ言うのは違うなって思いました。はい、まあそんなところで今日の話は終わりたいと思います。はい、じゃあありがとうございました。